はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、ナンバーズハンターです。さあ本日なんですが、ギャラクシーアイズデッキに最強の相棒が登場したんで、また新しくね、デッキ組んできたんでご紹介していこうと思っているんですが、まあ、あの推しジローではね、あのタキオンが実装されて、なんかめちゃくちゃな展開力とめちゃくちゃなあの展開ルートで、あの先行ワンキルが流行っているらしいんですけども、このフォトンデルタウィングというね、あのこのモンスター、まあ、フォトンモンスターであるんですけども、こいつがですね、召喚した成功時に手札デッキからフォトンデルタウィング一体を守備表示特殊召喚するよっていう効果があります。でこの効果の発動後、ターン終了時まで自分は光属性モンスターしか特殊召喚できないっていう、要は1枚が2枚に増えるカードで、かつレベル4の光属性でフォトンモンスターなんですよ。これめちゃくちゃ強くて、自分のフィールドに他、ちなみに他の、フォトンデルタウィングが存在していると相手は攻撃制限できないっていう、なんか切り込みロックみたいな、効果も一応付与できるんですけど、これ何が強いかっていうと、やっぱ今までのギャラクシーとかフォトンデッキってレベル4の光属性、しかもフォトンモンスターを2体用意するのって基本的にはカード2枚つくまないと、まあ、いけなかったんですよね、基本的にはですよ。なんですけど、こいつが来たことによって1枚か2枚になることになり、しかもランク4が強いんですよ、ギャラクシーデッキって今や。例えば、このギャラクシーフォトンドラゴン、まあ、これ初動になる、カードなんですけど、これでデッキからフォトンかギャラクシー持ってくるんですけど、これとか、あと、レベル4のモンスターかけるんですけど、フォトンブラストドラゴン、これで、自分の墓地から、ギャラクシーアイズ出したりとか、ギャラクシオンで、これレベル4フォトンかける2なんで、これで作れるんですけど、これで、デッキからギャラクシーアイズフォトンドラゴンを出していきたいとかいうことができるので、これ非常にね、このギャラクシーデッキを使うときめちゃくちゃ強いカードだったんです。で、召喚権ここに使っちゃうんですけど、一応そのフォトンデッキってこのフォトンエンペラーっていうモンスターが墓地を送られると、フィールド以外から墓地を送られると特殊召喚で召喚権1回増えるんですよね。召喚権、光属性モンスターが1回召喚権増えるので、だからここに召喚権使っても、例えば、もう1体召喚権被ってても、ウィザードとかこの、サモナーとかいても、こいつを墓地の落とし手段、例えばギャラクシーハンドルとか、があれば、あとオールから埋葬とかね、こういうのがあれば、普通に召喚権2回使っていけるというのもあって、まあ、非常に強いというところで、今回はこのフォトンデルタウィング、これを採用した、ギャラクシーデッキ分回していこうかと思います。まあ、かなりランク4が、出しやすくなって、ランク4軸で動かしていく感じのイメージになりますね。はい、やっていきましょう。ウェルスタンバイ。あ、フォトンデルタウィング来た、よしいいぞ。フォトンデルタウィングをサムネにする予定だけど、フォトンデルタウィング使わなかったらちょっと動画にならないかな多分。召喚効果、フォトンデルタウィングの効果によって仲間を呼ぶ。フォトンデルタウィングは召喚成功した場合、スケアクロークシャトリラ、なるほど、スケアクロークシャトリラ、なるほど。そう、なんかこのこっちのターンで出す意味あんの？なんかそれトップ無限包容とか全部使えなくならない？あとトップクシャトリラユニコーンとか、さあよくわかりませんが、なんかとりあえずスキアクロクシャトリラが出てきて、クシャトリラオーバーラップ、何じゃの俺、なんか効果無効にする、どうでもいいよそれ、どうでもよ。謎のタイミングでスキアクロクシャトリラ出てきましたけども、とりあえずちょっと一旦ギャラクシーフォトナラも出していきますか。まだあんの、なんか何これ、この状態で打てるカードって何ある、あと。わからない。このタイミングで打てるクシャトリラに入ってるカードって何、ディメンションアトラクターとかないよね。ディメンションアトラクターとかやめてね、本当にキモいから。ギャラクシーハンドルっての効果、このカードの発動時の効果処理として、デッキからフォトンカードまたはギャラクシーカードを1枚、墓地を送ることができる。これによってフォトンエンペラーを特殊、墓地を送ってフォトンエンペラーの効果、ギャラクシーがフォトンがいると、墓地から特殊召喚、そしてこのターン召喚権が1回増える、そしてこれによってギャラクシーウィザードを攻撃表示で召喚、ギャラクシーウィザードの効果、このカードをリリースし、ギャラクシーカードを1枚を手札に加えることができる。これさ、ハンドクソ強いんだけど、これなんかどうしたらいいんだろう。ハンド強すぎて、これどうやって展開したいか分かんない。フォトンジャンパー、効果、これなんかランク8なんか3体ぐらいになりそうじゃない。ギャラクシーソルジャーの効果、ギャラクシーソルジャーの効果チェーン1で、チェーン2、フォトンジャンパー、
でチェーンさんフォトンギャラクシーの効果でレベル一応8にしよっか。8にする意味あんのかな。なんかこんなに複合ハンドで展開したことないかちょっとわかんないんだけど、なんかすごいことは起きそうだよねこれ。真剣ゼミでやってない展開すぎて草展開がわからんぞハルト。一旦ちょっとなんか一瞬光ってるからちょっとフォトロールだけ出しとく。なんかさ変な光り方してんだよね相手の。ほらなんかさちょっとあっちに優先権渡りますよね。これ何なんだろう。ベーラーとかだったら多分撃ってると思うんだよなさすがに。まあ、ちょっと一旦フォトンオービタル君装備しまして、でフォトンオービタル君の効果発動します。でオービタル君の効果発動して、アフグロ持ってきて、でアフグロ出して遠征してみたいな感じか。ちょ待ってくれ、わかんなくなってきたわかんなくなってきた。どうやってんのこれ。アフグロ出して遠征して、トランサーでもレベル8出してえもんな。まあ、ちょっと待って、遠征するじゃん。で遠征でこれ多分一回光闇に輝く銀河がどうのこうのすればいいんでしょ。これ闇に輝く銀河がどうのこうのして、でハンドレッド効果でエクストラ相手カンニングしてぶち抜いていく。とりあえずハゼス抜いてきますかね。エクシーズテーマなんでね、エクシーズで戦闘されるとアーゼウスのまくりが許されちゃうので、ちょっと、アーゼウスだけ抜いておいて、ソルフレア出しに行く。ギャラクシーファトンいらないかな。アフグロちょっとなんか余ったな。なんかもう一体レベル8多分追加できてればあれだったな。もう一体レベル8並んだんじゃないこれ。なんか展開入れるとちょっと若干ミスってる気がすんな。まあ、体勢に影響ないんですけどね。体勢に影響は、まあ、ビザード回収しておきまして、でギャラクシートランサーぶっ込みまして、でギャラクシートランサーでギャラクシーアイズとアフグロ出してきて、まあこんな感じですかね。なんかねもう一体多分ねレベル8をね用意できてればね多分ねもう一体タイタニックギャラクシータイタニックギャラクシーフォトンロードみたい な地獄みたいな場面を起こせた気がするんだけど、なんかちょっと一体足んなかったな。まあ、いっか。まあ、十分強い。と思います。はい。一応ね。まあ、こんなもんでしょう。で、まあ、一応、後続もね、確保できてるんで、まあ、悪くはないかなといったところ。で、まあ、モンスターがもうすでに盤面にいちゃってるんで、相手。なんで、クシャトリラ出せないんですよね。これ、多分、クシャ、突き上がるクシャトリラ出したら、まあまあミスなんじゃないかって話あるけどね、相手。クシャトリラデッキだよね多分。さすがにスキアクロークシャトリラ入ってる場合は、まあ、でもあれかスキアクローデッキの可能性もあるか。もうオーバーアップ入ってないなその場合は。はい、どうぞ。あ、パライゾスね。パライゾス、まあ、てか持ってきたやつどうやって出すんだろうこれちょわかんないけど、これ持ってきたやつどうやって出すのかっていう話あるよ。バースなんか引いてる。あー、なるほど、オーケー。あ、ティアラメンツクシャトリラか、ずっと光ってたの。それだ、そういうことか。なるほどな。ティアラメンツクシャトリラはメインフェイチだったら、特殊召喚できますんで、多分そういうこいつですね光ってたの。なるほど、はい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 。ってことは相手だいぶハンド弱えなまあモンスター効果ここ使わなくていいかな。スキアクロクシャトリラとティアラメンツクシャトリラ両方とも引いてる感じですかね。相手ハンドだいぶ終わってるよりなんだけど、その場合は。で、2体でエクシーズビッグアイ出てくる。で、ビッグアイはソルフレアでショル。で、クシャトリアユニコーン出てくる。ユニコーンの効果はフォトンロードで無効にするでいいんじゃないかな。で、ギャラクシアイズソルフレアの効果発動して、ビッグアイぶっ殺して、で、バース発動されたらタイタンギャラクシーで無効。はい。あ、そうですよね。すまん、なんか手札強すぎて逆に何やっていいか分からん。あー、モンスターだけか。魔法トラップが結構手数になるからね。ギャラクシーは一応魔法トラップにが多少ないとちょっと手数が出ない可能性はあるんですけど、
どうだろうな。現在法スネークアイか。これこっからの初動だって弱いな、あんまり。多分。ああ、ポニポニーね。はい。で、ポニポニーの効果起動。ああ、なるほどね。ただ、まあ、入ってるカードが、ハヌマーンから現在法なんで、まあ、そんなに展開伸びない気がしますけどね。こっち。で、別にウララとか打ってるわけじゃないから、ヒータとか出ないし、こっからだとね、多分ね、リンク値そんな稼げないと思うんだよね。炎王。あれなんかなぁ、確か召喚剣使っちゃってるからね、もうね、ハヌマーンにね。いや、これだいぶ下振れ炎王だったら、これワンチャンあるぞ。下振れ炎王ワンチャンある。で、これ多分、爆破されるのが、まあ、ガネーシャか、キリンなんだけど、で、ガネーシャ効果で特殊召喚されて、はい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 。でもこっからね、多分ね、あれなんだよね、リンク値伸びないと思うんだよね。3は多分いけないと思う、これ、こっからだと。ああ、はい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 。伏せ2枚ね。ガネーシャで、あれだぞ、復活しちゃって死ぬぞ。それ多分あれなんじゃねえかな。キリンで一応耐久しといた方が良かったんじゃないか説あるけどね。まあ一応それは帰ってくる、いいぞ。それはいい。だってこれぶっちゃけ伏せ2枚でしょ、妨害。いや、このくらいは超えないとみたいな話あるよね。で、ギャラクシーストルチャーの効果発動します。で、フォトンエンペラーを、捨てまして特殊召喚で、フォトンソル、ギャラクシーストルチャーとフォトンエンペラーの効果。フォトンエンペラーが墓地から創生されて召喚権が1回増えて、あ、無限保養ね。オッケーオッケーオッケー。で、ギャラクシーソルジャーが、サーチが入んなくなりました。まあ、それはしょうがないですね。で、フォトンエンペラーが特殊召喚されて、これ、このターン召喚機1回増えてるんで、これ、両方とも、フォトンデルタウィングもいけるし、ギャラクシーサマナーも両方とも出せますね、一応。で、フォトンデルタウィングを召喚。効果発動。フォトンデルタウィングの効果により、デッキからフォトンデルタウィングを特殊召喚。キュイーン。やっぱ1枚が2枚になるカードなかったから、フォトンとかデルタであんまりね。なんでこれはめちゃくちゃ強いですね。はい、非常に召喚剣の先どころとしては非常に優秀でしょう。で、フォトン、ギャラクシーフォトンドラゴンの効果を発動。あー、新天章か。なるほどね、やるやんやるやん。あ、ポニクスね、いいでしょう、いいでしょう。何もサーチするカードなくねえもん、これ。新天章もう一枚入ってんのかな。もうなんかこれサーチするカードないんじゃないこれ多分。新天章、あ、2枚目入ってんのか。いや、やるな。いや、サーチするカードないけど思いきや2枚目入ってるパターンのやつね。偉いな。すまん、ちょっと舐めてたわ。じゃあ、裏打っちゃったわ。で、ギャラクシーサモナー、いや、入ってないと思ったんですけどね。あんま新天章なんかその、炎王出張してるギミックで2枚入ってることあんまないんで。とりあえず1回レベル4にして、これなー、ギャラクシーサムはレベル8にしてくれるのはね、めちゃ強かったんですけどね。で、ギャラクシーフォトン出します。で、これまだ効果使ってないんで、もう1ったりすればもう1回使えるって話で、ギャラクシーフォトンの効果、これ何持ってくればいいんだ、これ、これ何持ってくればいいんだ。さすがに100式か。100式フォトンジャンパー遠征とかかな。ギャラクシーハンドレットの効果を発動。ギャラクシーハンドレットの効果によって、自分のデッキから、フォトンジャンパーを墓地に送り、そしてフォトンジャンパーの効果を発動。フォトンジャンパーの効果により、ギャラクシーまたはフォトンマジックトラップカードを手札に加えることができる。これによりギャラクシーエクスペディションを1枚手札に加えてもらうぞ。そしてエクスペディションによりアフターグローを特殊召喚し、これは今いいです、特に関係ありません。そして、2体のモンスターでリンク召喚現れよ。ギャラクシーアイズソルフレアドラゴン。ソルフレアの効果を発動。ソルフレアの効果によりアフターグローを回収。キュイーン。そして、アフターグローの効果を発動。手札から特殊召喚。これさ、こうするしかねえよな。あ、なんか破壊すると出てくんだよな、めんどくせえな。ちょっと待ってくれ。ちょっとだれいぞ、これさ、フォトンロードってさ、発動無効じゃないからダメ捨て使えないんだよね。ちょっとこれいくしかないよね。
バトル入る、でバトルフェーズ入ります、アフターグロー効果使います、でこれでネオギャラクシーアイズプライムフォトンドラゴンの効果、オーバーレイトを1つ使って、なんかこのターンめっちゃ攻撃できる、アンドギャラクシーアイズフォトンドラゴンが吸収されている場合、相手のモンスター効果を一切受けない、このモンスターは。そして13,800、3回攻撃、出てきた炎を全部殺す出てきた栄養モンスター全部殺す。でこれで多分キリンかなんか爆発してきて、でなんか破壊しようとしてくるんですけど、まあ言うてネオギャラクシーは知らないんで、ネオギャラクシーは知らないから関係ないいいだろう。さあネオギャラクシーが知らないので、でガネーシャが飛んできて、それは効果受けないんですねそれは効果受けないんですね。クソ、守備貫通欲しかった、守備貫通が欲しい人生だった。でガネーシャの効果いいだろう、無限回、無限回出てきやがんだ壁が、チキショウ鬱陶しいわ、いいだろう、おらら無限回ぶん殴って、おらボケが、おら。ただこれ炎王新テンションあるんだよな、炎王新テンションガチでやべえから、ちょっと一回FA 上乗せてから多分アーゼウスだな、やべ時間ね、一旦 FA 乗せて、一応念のために断っといて、まあ、炎属性いるんなら耐、耐性あるけど、まあないか。で、これでアーゼウス、はい。で、新天章あるんですけど、アーゼウスは墓地送る効果なので、なんとかなると思います、多分。まあ、ポニックスが帰ってくるのは、まあ、しょうがないんですよね。まあ、ポニックス帰ってくるのはしょうがなくて、で、相手、ポニックス新天章って感じなんだけど、炎属性を、破壊できなければ、結局、こう、キリンとかあっても、アーゼウスがあるからね。で、サーチないと。はい。サーチがないです。自爆特攻してこようもんなら、はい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 。新天章効果、はいはい。これはね、流せば。で、これ、キリンって言われても、流せばいいんで。流し流しでいいんで、ひたすら流し込めば、多分相手カード破壊できないんで、これは多分ね、いけると思うな。はい。で、全部ぶん投げられて、で、の終了でしょ、アーゼウス破壊される。で、フォトンエンペラーが出てくる。はい。さあ、どうする?さあ、手数になるかな、あとは。炎属性を破壊しないと、炎王は出てこれねえからな。セット、よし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 、オッケー。さあ時間がないぞ、急げ、うららきすぎだろ、うららきすぎなんだよ。サモナー召喚で、サモナー効果発動、ジャンパー蘇生でいいんだな、これで、ソルフレア出しに行くで、ソルフレア効果とアフグロ吸収、フォトンジャンパー効果で出て、サーチ入れる、トランサーでソルフレア効果でアフグロでトランサーぶっ込む、でトランサーぶっ込んで、このターンギャラクシーかフォトンしか出せないけど、そんなの関係ねえ、お前を殺すからそんなの関係ねえ、お前は今から死ぬんだよ。やべ、時間で、ちょっとやべやべ、急げ時間で、時間で、ガチで時間で。で、これで、4にして、やばい、ちょっと時間待ちてないって。で、ブラスト出して、OK。で、バトルフェーズ入って、おいよ。で、プライム、ダメージ効果。うわぁ、アフターグロウの効果、ギャラクシーアイズフォトンドラゴン特殊召喚、エタニティフォトンストリーム、オーバーキル。まあ、なんか手数は出そうだけどね、手札的には。魔術師か、はい、か魔術師か、覇王か、覇王はちょっと妨害数が
多すぎて手数否定されるので基本的には結構不利っちゃ不利なんですけども、っていうかまあ先行覇王に先行取られて勝てるできるのが珍しいけどね。どっちかっていうと万能向こうがね結構多いんだね。さあペンデュラム召喚来ますか。さあ爆発的なモンスターの展開量がダークシブル、ダムルが出てきた。カードマス、こんなにカードセットしないからいいけどな。別にカードそんなになんかセットするようなデッキじゃないから。こっちにがね、なんかカードセットできなくするよっていうなんかわなびメタみたいなモンスターなんですけど、でもわからん、ハオリュウザークシンクロユニバース、あれ誰やれんシンクロモンスターじゃん。ガチで誰やれんシンクロモンスターされた。これちなみに本当に特に先行では何もしません、今のところ。さあレベル7にしていく、強いな。何これでボルテックスか、やるじゃねえか。いやーウーサーまで出てきちゃいますよね。でパンツ完全に丸見えしました。これシンクロユニバースは何、これシンクロユニバースは何しに来たのこれあれってこと、ライトブルームを前に出すためだけってこと、ちょガチでわからん、何しに来たんだお前シンクロユニバースくん。アークレイだ、はいはいはい、アークレイさんですね。アークレイさんは特殊召喚に成功するとピーススケールになんかモンスター置けますねこれね。なるほど、あーやばいね五光ダム力ですねこれ、やばい。これカードセットできないんだけど、カードセットしないと俺こっちモンスターの効果発動できないですね。これ積みましたねこれ。これさては積んだな、さては積んだか。ギャラクシーストルチャーの効果発動、一応フォトメンペラー、墓地のカードの効果は使えるから一応フォトメンペラー出てくるは出てくるな。で、あ、もう出てこねえか、ウーサーがあるから。守備表示で特殊召喚されますよっていう効果があるんだけど、まあ、ボルテックスくんがちっちゃみに何でも効果無効にできます。で、ギャラクシー、フォトメンペラーの効果発動、墓地から蘇ってきたいです。あ、すいませんでした。これ無理じゃね、これ待って、これ無理じゃねこれ、これフィールドのモンスターの発動できる方無理だな。これオービタルは一応魔法カードだから発動できるか。オービタルは発動して装備して装備解除してなんかそのギャラクシーとかフォト持ってこれるんだけど、効果発動、いや何持ってこ来ればいいんだこれ、何を持ってこればいいのこれ。無理だ、何にも効果使えねえ、何にも効果使えねえし、なんなら5個で攻撃もできねえ攻撃することさえも許されねえ。ちょ待ってくれ、ちょっと何もできねえいや何もできねえわ。いやこれなるほどな、シンクロニーユニバースの使い方そういうことになるのね。ダークシブルグどうやって持ってきたこいつ、え、サーチしたっけ、もしかして俺上振れアイルティメット上振れハンド叩きつけられてたっけこれ。大丈夫だ、でもギャラクシーアイズフォトンドラゴンにはバトルステップ中に相手を除外、相手の自分を除外する効果を持っている。まあ効果を発動できれば話なんだが、てかアークレイ打点だけ逃げろギャラクシーアイズフォトンドラゴン、そっと曲がる、俺のギャラクシーアイスが助けてくれ、ハルトー